住友の様子はいかに？傷が深く、起き上がれるような状態では。霊力が足らぬ。わらわの力も元のようには戻らぬ。今までの魔界にはないことじゃ。魔界全体の霊力が急激に減っておる。冥界に取り込まれておるのかい？どうやらそうではない。霊力の低下は冥界も同じように感じる。面妖でござりますが、清明様、この後どうなさいますか？高房殿も藤田殿も行方が知れず、鶴姫様、道寺も戻ってこず、馬頭の姿も見えませぬ。この戦力では風の里を守ることは叶いませぬ。八方塞がりじゃねえか。清明は何か策を持っておろう。ウコ、お主ならどうする？守りはせぬな。ほほう、守らぬ。さすがは高山ウコ、私も同じ考え。敵はよもや我らがこの風の里を出るとは思ってもらんで。あ、去れ。奇襲でございますか？よく策だと思いますぞ。鶴姫様。おお、どうせつ。あ、死んで。里見、この小僧は何者じゃ？小僧ではない。里見八犬士が一人陣の玉を持つ者、犬へ神兵だ。また一匹犬っころが増えたってわけか。おい、おいしてみな。おい、あっちやがってるぞ。おい、戻ってこい。すまんすまん。大殿、大学と古文部は戻ってきてはおりませんか？まだじゃ。大学は志野とは会えんかったと見える。けの姿を消したままじゃ。申し訳ありませぬ。私の力不足で道寺が冥界軍に囚われてしまいました。道寺？島左近と道さんに襲われました。深くにも。そう、機動丸たちに申し開きもできません。そういえば魔界衆の姿が見えませんか？魔界衆はどうやら風の里を出た。風の里？詳しくは後で話す。今はまず次の手を打たねばならない。鶴姫が戻ってきたことで兵力が増えたので策を伝える。聞こう。六文字を安成と里見殿の発見しです。重衡と鶴姫、死の谷の西側の国、私は死の谷に本陣を捨てる。わらわと雲丸は二人はここに残っているのだ。敵にはこの風の里、兵がおることを知らせておかねばならない。陽動策でございますか？清明殿もなかなかの策士じゃ。竹谷、住友馬、ここに住友を一人残しておくわけにはいかん。承知した。それにしても本陣を攻めるのがお主一人では心もとない。いや、お主だけでは心配だ。我らが手伝ってやる。おお、三三郎、ボンジャミ、かげろうチャックは死の谷の西側をつける。わしは生命と行動を共にする。お前様、私は従属。我が妻、お前はこの魔界に戦いの根を。分かったか？はい、お前様。それでは参ろうか。出陣じゃ。組むことになるとはね。それはこちらの言葉です。火付け薬だ。
で本陣に兵力を固めてるんじゃねえか。右近様が危ないやろ。そういうわけではないようだよ。獣の匂いがするからね。Shit!
描き垂すの地を継ぎ日々を探せ川崎絆不思議笑えないこと違う覚悟です朝日目を抱きしめうつつの折り返る想いを沈み込めて見つけて奇跡の果て Go!